さて、リベレートミープレイしていきます。ここどこ。目覚めると少女は見知らぬ部屋にいた。薄暗い上に埃っぽく気味が悪い。そして少女はあることに気づく。私って今まで何してたっけ。少女は記憶を失っていた。でもこの場所見覚えがあるような。少女は辺りを散策することにした。操作説明はいつもの通りではないね。まあでも比較的シンプルだろうか。調査とアイテム取得が分かれてんのがちょいクセモノかもしれん。はい、というわけで始まっておりますリベレートミー。主人公はまあ例によって例のごとく記憶を失っていると。皆さんも3ヶ月に1回くらいはありますよね。ワンクォーターごと年度の切り替わりが結構あれきついんだよね。では左クリックはダメか。これは調査になるのかな。エンター。学生証自分かな。歌方未例。これって私の学生証。少女は自分の学生証を見つけた。生年月日や通っていた高校名を確認する。歌方未例。そうだ、私の名前はミレー。しかし今のところそれ以外の情報は思い出すそうにない。何かあれか、情報とかがあるとそこから断片的に思い出すタイプの記憶喪失か。割とあるかもしれんね。観葉植物は何もなし。外は雨が降っているようだ。大粒の雨が窓を叩きつけ激しい音がする。なるほど、最近も雨激しいよね。これ植木鉢を投げて窓を割ったりはできないか。なんか鉄格子みたいなのはまってんね。大雨のせいで外が見えん。これは本棚。本棚は、ああ、だいたいエンターだな。左クリック使わないか。じゃあ右手はエンターに置いとこうか。引き出しを調べた。奥にあったものを取り出した。ああ、鍵。鍵を見つけた。なるほど。これは、すごく、鍵ですね。これで奥の扉開かないかな。何言ってんの、まだ探索が終わってないだろ。ああ、まだなんかあった。本棚の本を調べてみた。本に何か挟まっている。ああ、本に挟まってたのは、ミレイは新聞の切り抜きを見つけた。言うほど切り抜きだろうか。連続女子高生殺人か。犯人は未だ逃走中。〇〇県三角三角市に住む女子高生合わせて3名が遺体として発見された。死因はいずれも腹部を複数回刺されたことによる出血死であり、警察は同一犯の可能性があるとして捜査を進めている。何これ、気持ち悪い。ミレイは突然強い恐怖に襲われた。今私がいるここってもしかしてこの事件と関係があるんじゃ。早くここから出ないと。ああ、連続殺人犯に監禁された？と思いきや監禁する必要は特にないんだよな。こういうゲームのパターンとしては主人公が犯人パターンもあり得るわけだが、まあ、現状だとわからんね。スッと入ってったな。あー、これ同じ部屋？こういう間取りが続くって、いいよね。まずは段ボール。さてこの段ボールは何か入ってる。お、カッターナイフなくても開けることができるタイプなんですね、この主人公。いやー、あの軟弱者たちとは違いますよね。9で戻る。これは何？クリック？あー、クリックだ。下のね、水色、赤、黄色、青、群青的なのを押すと数字が増えてきますね。とりあえず、まあ、復活祈願ということで、まあ、何年かわかんないですけど、この数字でね。ダメですね。とりあえず、やっても何もない。9で戻る。まあ、どっかしらヒントあるでしょう。本棚は後回しですかね。まずは植木鉢。は？外は雨降ってるよな。外じゃないんだ。私植木鉢調べたかったんだよ。残念ですね。本命の本棚。これ、見覚えがある。
ああ、そっちに置くんだ。結構遠くに置いたね。ダイアリー、9で戻る。ダイアリーですか。ああ、赤と群青、黄色、水色、緑っぽいのと、なんか色あせてんのと色あせてんのが上からあるね。しおりクリック、2022年8月の10日。はい。お父さんの仕事の関係で、学校のみんなとは今日でお別れ。やっぱりみんなと離れ離れになるのは悲しい。次の学校のみんなとも早く仲良くなれたらいいな。ああ、なんか番号ついたね。赤のしおりをクリックして今の8月の10日の話。青は、8月10日じゃなくなった。進んだな。10月1日。転校してきて1ヶ月が経ったのに、まだみんなと馴染めていない。私から話しかけてみてるけど、無視されちゃう。転校生ってチヤホヤされんじゃないの？それ、漫画とかアニメの世界だっけ？みんな忙しいのかな？それとも私、何かやっちゃいました？が2番か。2023年4月の6日、半年ぐらい経ったか。今日は学校の始業式。いよいよ、高校3年生。クラス替えもあったし、今年は何より受験生。だから、ちょっとはあれも、収まるかな。収まれ、俺の右腕。5月の10日、後藤さん。今日は葵ちゃんと久しぶりに電話で話せた。前の学校のみんなは相変わらず元気みたい。何でも話せる友達がいて、本当に良かった。あの頃に、戻りたいな。ああ、馴染めないで前の学校に、求めるか救いを。7月の21、ちょうど1年くらい経ったか。今日から夏休み。でも受験生だから勉強頑張らないと。みんなとできるだけ違う大学を選べるように。みんなっていうのは誰なんだ？新しい学校か？お母さんに足にあるあざを見られた。こけただけって言ってごまかした。いじめられてるなんて言えない。ちゃんと隠さないと。これは誰の人気かによるなぁ。主人公の可能性が今んとこ濃厚だけど。じゃあ連続殺人事件の、まあ先進めようか。9月の20日。なんだか今日の記憶がほとんどない。私、どうしちゃったんだろう。9月の28。やっぱり私、何か変。今日なんか学校に出すのに気づいたら自分の家にいる。授業の内容も思い出せない。ああ、記憶がない、無遊病的な、もしくはもう一人の僕が中にいて、もっと腕にシルバー巻くとかさ、ってなるやつ。とうとう、自分が怖い。気づいたら手が血だらけだった。怪我はしていない。じゃあ、これは一体、何の血？10月の11。同じクラスの小林さんが、昨日から行方不明らしい。もしかして、昨日の血って、まさかね。10月16。私の中にもう一人の私がいる。もう一人に乗っ取られている時の記憶はない。そう、多分私は。二重人格。そしてもう一人の私は、殺人を行っている。ああ、これ、どうだ、まだ主人公である可能性、主人公でない可能性はあるな。でも記憶を失う、いや、記憶を失うっていうことはないのか。ほぼ別人格に乗っ取られてるのかな、ミレイさん。逆に今、操作してる方が、別人格の方の可能性もあるな。しかし気がついたら、手が真っ赤に染まっていて記憶は失ってるか。なんかきっと笑いながら相手を殴って、その間の記憶を失っちゃうっていう中二病エピソードだね。割とあるある。これさっきのしおりか。水色、赤、黄色、青。水色、赤、黄色、青。どうだ、メモる必要あるか。水色、赤、黄色、青、4132、4132、4132。4132。ああ、金庫が来ました。ああ、カーギーですね。カーギーを見つけた。はいはい。ああ、クリック大活躍。他はもうないかな。
段ボールは、まあそのうち使うこともあるだろう。取っておきましょうか。さてまだ部屋が続くよ、どこまでも。ミレイは恐ろしいものを目にした。血のついたナイフが置いてある。これって。次の瞬間、彼女のこれまでの記憶がものすごい勢いでフラッシュバックする。思い、出した。私、何をするかわからない自分が怖くなって、自分からここに閉じこもったんだった。なのに記憶をなくして、自分で出てきてしまうなんて。このナイフ、いつの間にか持ってて。怖くて置き場がないから、ここに持ってくるしかなくて。とりあえず、元に戻して、さっきの部屋に戻。突如、ミレの頭を激しい頭痛が音。直後、ミレの目つきは変わっていた。どこだ、ここ。私をいじめてたやつ、まだ残ってるんだよ。絶対に許さない。ああ、別人格にチェンジですか。ああ、今までのアイテムたちは、前の部屋もともと置いてたか。ナイフを持ってくる。台車を動かしてみた。すげえ目が決まってんだよな。台車を動かして、台車を動かしてどうすんの？もっと持ってく？何もできんけど。ああ、まあ、そういうこともあるわね。これなんかあるか。机の下に何か落ちてる。ああ、ちょうどナイフも持ってるんですよ。いや、非常に心苦しいんですけど、まあ、引き裂くの私でなくミレイさんだからね。なんだこれ、汚いキーホルダーだな。ミレイは見つけたキーホルダーを床に叩きつけた。その瞬間、ミレイを激しい頭痛が襲う。痛い。なんだこれ。もう、やめて。ミレイの元の人格が、負の人格に語りかける。くそ。ミレイは痛みのあまり頭を抱える。それは葵ちゃんからもらったお揃いのキーホルダーなのに。知らねえや。邪魔すんな。二つの人格が交互に出てきて言い争う。私はなんでこんなことに。私をいじめった奴らに復讐するために決まってるだろう。私はそんなこと望んでない。うるせえ、お前は引っ込んでろ。言い争いは激しさを増す。こんなことになるなんて、もう私、耐えられない。次の瞬間、ミレイは自分の腹部をナイフで突き刺した。ぐは、お前、何して。もう、こうするしかないの。ミレイは、膝から崩れ落ちた。徐々に、意識が遠のいていく。お母さん、お父さん、ごめんなさい。葵も、ごめんね。もう一回、会いたかったな。冷たくなったミレイを、嘲笑うかのごとく、雨は激しさを増していった。ステージ3へ戻るって来たから、戻ったけど、これは、どうなんだ？ハッピーエンドはもうないよな。もう一つの人格の私がやったんですっつって、どういう判決になるんだろう。やっぱ、そういう、なんとかなしみたいな、あれなんのかな。精神鑑定的なやつで。あ、これナイフもしかして取っちゃダメだったかな。とりあえず、熊はやっぱり敵だ。拾わんとこ。本棚ってかタンスかな。何もなし。ああ、四隅はまたなんかある。四隅、なんじゃらほい。なんでしょうね、これはね。外は相変わらず雨が降っておると。降ってねえわ。三、窓じゃなくて、三、ああ、よ、いや、四隅か。三、ちょいお待ちあれ。メモを取るぜ。ただ、方向がわかんないんだよな。三だから別に逆向きってこともないな。鏡があるから
なんか逆さにしなきゃいけないっていうことも多分ないとは思うんだが。ああ、鍵だ。鍵を見つけて、いや、お前は鍵ごときでは隠れないタイプの5だろう。まあいや、とりあえず鍵を拾いました。鍵取ったっていうことは、実はこれって謎解きとかせずに、熊は拾うんじゃないぞ。奴は敵だからな。あ、そっか、君だから動かせたんか。オッケーオッケーオッケー。ゼロね。はいはいはい。ゼロで、9で戻る。大事邪魔だな。ここにもあるか。ああ、6。はいはい。とりあえず3506は、わかったけど、いやもう鍵あれば出られるんじゃね？出られたー。ミレイは、凶暴な人格のまま、脱出に成功した。降り続く雨の中、ミレイは歩き続ける。少女の行方は、誰も知らない。12月10日、連続少女殺人事件。先週に続き、〇〇県三角三角市に住む女子高生合わせて5名が遺体で発見された。死因はいずれも腹部を複数回刺されたことによる出血であり、警察は同一犯の可能性があるとみて捜査を進めている。決まってんねえ、ミレイさん。包丁拾わずに行ってみるか。とりあえず鍵は手に入る、入る、はい、はい、入らないと。なるほど。お？これは何がダメダメなんだ？あ、て、熊もおらんな。ひとまずどうしよっか。テーブルに置いてあるあれって、あ、謎解けないのこれ。あ、強制なのもしかして。あ、なんかぽいな。とりあえず鍵は取得できないんだ。ゼロだね。変わらないっぽい。ちょっと失礼。マウス握りつつ左手でキーボード触ってて。あ、一番取りたかったら鍵が取れない。包丁取ってからかい？これを取ると熊も出るし、鍵も出る。あ、なるほど。熊と鍵は、紙一重ってところか。鍵一重。しかしこれミレイさんって今これって何の家屋なんだ？建物なんだ？同じ部屋がそれこそ数珠つなぎになってるような、そんな場所に心当たりがあったのか。何かが落ちる音がした。何かが落ちる。受験生だろ。やめとけ、落ちるって。これはなんだ？んだこれ、手紙？葵。それは、親友の葵からの手紙だった。ミレイ、学校のこと、私に打ち明けてくれて、ありがとうね。私は無理して学校へ行かなくても、いいと思うな。それに、ミレイのお父さんとお母さんは優しいから、迷惑だなんて思わずに、きっと力になってくれるはずだよ。でもミレイは優しいから、誰にも言えず、一人で抱え込んじゃってたんだよ。相変わらず強いね、ミレイは。私だったらとっくの昔に引きこもりになってそうなのに。でも、自分をもっと大切にしてあげて。私の親友は元気じゃないと許さないんだから。私はいつでもミレイの味方だよ。今度、会いに行くね。葵より。私、何やってんだろう。手紙を読み終えると、そこにいたのはいつもの穏やかな性格のミレイだった。激しい性格のミレイさんは、うちに引っ込んだか、親友のおかげで、もう少し早く相談していれば、だよな。今度会いに行くって、もう面会しかないじゃない。あ、熊のキーホルダーなくなった。あれはやはり、イマジナリーベアだったか。まあ、そういうこともあるだろう。ミレイは扉の鍵を開ける。あれだけ音を立てて降っていた雨はいつの間にか止んでいた。曇り空から顔をのすかせた太陽が優しく街を照らし始める。ミレイはそのまま
近くの交番に向かった。すみません。先日の連続事件の殺人事件のことなんですけど。一週間後。17歳の女子高生、大量殺人か。〇〇県立〇〇高校は、いじめが行われていたことを明らかにした。まだ、警察の調べで、被害者が心的ストレスで、解離性同一障害を発症し、同級生3名を殺害していたことが発覚した。警察は慎重に捜査を進めている。